私は和栗薫子です。そしてあなたは紬凛太郎くんです。他でもないあなただから私は知りたいと思ったんですよ。知りてえな、和栗さんのこと。ぶつかってきたな。そっちっすよ。 길거리에서 시비가 붙은 두 무리의 고등학생들. その制服お前ら千鳥だろ。なんだよ。なんかしたんすか。人に迷惑かけんな。お前のせい。 큰 키와 날카로운 외모로 늘 사건의 중심이 되며 오해를 사는 일이 많은 주인공 린타로. ほっとくのもかわいそうだし、大丈夫っすか。 하지만 그는 보기와는 다르게 착한 마음씨를 가졌으며 凛太郎遅い。もう 학교 후에는 어머니의 가게를 도와주며 성실하고 바쁜 일상을 보내는데요. ケーキ屋だということは学校のやつらにも言ったことがない。客が一人いるって言ってたよな。 그러던 중 한 손님과 눈이 마주치는데 すいません。小さい中学生か。 그와 눈이 마주치자 그녀는 도망치듯 자리를 벗어납니다. 和栗さんだよ、その子。毎月何回か来てくれてるのよ。常連か。店来なくなったら俺のせいだよ。 의도치 않게 누군가를 겁줬다는 생각에 마음이 쓰이는 린타로. トラウマになったりしたらどうしよなんかお悩み中？う。なんでもねえよ。 그런데 그날 저녁 なんだよ。 자신을 보고 달아났던 그녀가 그를 보기 위해 가게로 찾아오는데요. マジでいる。昨日はいきなり飛び出してしまってすみませんでした。そのケーキはお詫びなので食べてください。どうぞ。いいんすよ。食べることが好きなんだな、この子。 어제 일을 사과한 뒤 이름을 묻는 그녀. お名前聞いてもいいですか？紬凛太郎です。やっと知れた。やっと。 그런데 그의 이름을 듣고 미묘한 반응을 보이고는 お待たせじゃあしました。俺が怖くて飛び出したんじゃないんすか。そのドキドキしただけです。 설레임 가득한 표정으로 어제의 솔직했던 감정을 얘기하는데요. 俺が怖くて飛び出したって言ってましたけど一回もなかったですよ。信じてくださいね。 처음으로 느껴보는 누군가의 따뜻하고 조심스러운 손길. 凛太郎くんちケーキ屋なんだって。凛太郎くんって怖いよね。 낯선 감정의 린타로는 과거의 아픈 기억들이 떠오르는데 このケーキ、和栗さんのよね。すぐそこの通り沿いに落ちてたのよ。なんで凛太郎くんといたの？彼女あいつら昨日の。知ってた？不良だって。中学の時もヤバかったんだって。こうやって出任せ言われて俺のとこに変な奴らが来るのか。そうなんですか。怖いですね。だからどうしてただの噂だけで人を決めつけられるんですか？凛太郎くんと話したことありますか？話さねえよ。知ろうともしないのに好き勝手言うのはやめていただけますか？不愉快です。 그 말을 듣자 그는 그녀를 향해 주먹을 날리는데요. 日が変わった。なんでここに？俺に嫌がらせ。すみませんでした。ごめんなさい。和栗さんのせいじゃねえっすよ。俺のせいで巻き込んじまってすみません。凛太郎くんのせいじゃないです。 그는 자기 탓이라고 자책하며 거듭 사과하는데 不思議で仕方ないんです。こんなに優しい人なのに。こんな見た目で否定的に見られるのは慣れてるし諦めてたのに。 마음이 치유되는 듯한 그녀의 말 한마디. 気をつけてください。凛太郎くん、また食べに行きます。今度は一緒に食べましょうね。 이제껏 알지 못했던 새로운 종류의 감정이 밀려오기 시작했죠. 다음 날 ありがとう。 린타로는 그녀의 모습이 자꾸 떠오르는데요. 珍しい。 우연히 내다본 창문 너머에서 그녀와 눈이 마주치게 되고 なんでてか年下じゃなかったのか。和栗さんが帰郷の生徒。
그녀가 키키오의 학생이라는 사실을 알게 됩니다. どいつもこいつも何なんだよ。僕たちもさっき睨まれたよ。俺帰郷は嫌だ。 이어서 학교를 끝마치고 나서는 길. 학생들의 시선은 한 곳으로 집중되는데요. 誰待ち？ 그 중심에는 다름 아닌 카오르코가 서 있었죠. なんでここにいるんだ。秘境が千鳥になんなようですか。あのバカ。人を待ってて。って誰よ。怖がらせんな。すいません。カオルコ、何やってんの。こんなとこいないで早く帰るよ。そっちにいるとバカが映りますよ。ほら行くよ。ぶつかったんだから謝るくらいしろよ。くそ、なんで俺だけこんな目に。マジで焦った。あれってまさか。いやいやいや、他に知り合いいるかもしんねえだろ。 그렇게 한바탕의 소란이 지나가게 되고 最近なんかあったでしょ。悩んでるなら話くらい聞くけど。話したところで言われるのはきっと。秘境なんて相手にすんなって。帰郷は嫌だ。なんでもねえって。なんかあったらいつでも言えよ。 학교 간의 지독한 앙숙관계에 린타로는 그저 묵묵히 말을 삼킬 수밖에 없었습니다. なあ、喉痛え。 그렇게 한참을 놀다 늦게 돌아오는데 凛太郎くん、お帰りなさい。 그를 기다리고 있던 카오르코. すみませんでした。あんな騒ぎ起こして。全然気にしてないっすよ。なんでうちの校門にいたんすか。会いたかったんです、凛太郎くんに。もう軽率なことはやめます。いや、先に突っかかったのこっちだし、嬉しかったつうか、口が滑った。今のなしで。なしにしないで。もう店には来ないと思ってたから。どうして。帰郷と千鳥だし、いいことがあるとは。私は嬉しかったですよ。あ、もうこんな時間。もう帰りますね。和栗さん。 本当ですよ。たくさん知れるかもって思ったんですもん。 그런데 어째서인지 그녀의 표정이 좋아 보이지 않았는데요. なんであんな顔したんだ。俺が傷つけた。俺のことを知れるのが嬉しいって。鈍すぎるだろ。なんで俺に会いたかったんだろう。帰郷なのに。本当に気づいてないの？自分がされてきたことと同じことしてんのよ。見かけだけで決めつけられることを散々嫌がってたのに。凛太郎は和栗さんの何を見てるの？ 카오르코에 대한 마음보다 다른 것들에 얼매여 있었던 자신의 모습. 和栗さんは帰郷だから。聞いてんの？ちょっと何やってんの？俺最低だ。母さん。ありがとう。 자신의 마음을 깨달은 린타로는 학교 정문에서 그녀를 기다리는데요. 凛太郎くん。和栗さん。はい。傷つけてごめん。 린타로는 어제의 일에 대해 진심으로 사과하는데 どうしたんすか。悲しくなったのは事実です。でもまた凛太郎くんを困らせてしまってごめんなさい。優しすぎますよ、凛太郎くん。和栗さんはいつも正面から伝えてくれてた。向き合わなきゃ。俺も。 그녀를 통해 무엇이 중요한 것인지를 알게 된 린타로. 和栗さんを見てなくてごめん。俺も嬉しかった。凛太郎くん、私は和栗薫子です。そしてあなたは紬凛太郎くんです。千鳥と帰郷なんて関係ない。他でもないあなただから私は知りたいと思ったんですよ。 온몸을 감싸는 듯한 카오르코의 진심 어린 말들은 그의 닫혀있던 심장을 녹여버리고 점점 더 커져가는 듯해 보이는 知りてえな、和栗さんのこと。 그녀에 대한 마음. スポタイ今月じゃん。 그러던 중 어느새 체육대회가 코앞으로 다가왔는데요. なんで俺らだけ出れないの。 낙제생인 그들은 참가 자체가 불가능한 상태였죠. 俺10分も集中できたことないのに。さく勉強教えて。いやそんなに俺らとスポタイ出たくねえならいいよ。勝手にしたら。図書館行くぞ。 결국 두 사람은 공부를 하기로 결심하는데요. 解けない。夏沢も意地張ってるだけで。お前本当に凛太郎？
그러던 중 친구들을 데려오기 위해 우사미는 잠시 자리를 비우게 되고 린타로는 홀로 도서관에 남게 되는데 席ないね。譲ってくれた。 그렇게 자리를 양보해준 린타로는 ねえ、カオルコ。カオルコ 익숙한 이름소리에 걸음을 멈추는데요. 敬語じゃないの。なんか新鮮だな。 같은 도서관에서 공부 중이었던 카오루코. 자리를 피한 그는 잠시 눈을 붙이는데 凛太郎くん、ここでお昼寝ですか？和栗さん。後ろ姿が見えた気がして、ついでにご飯も食べちゃおうって思って。どうぞ。凛太郎くんも勉強しに来てたんですね。 그동안 카오루코는 바쁘게 지내왔다고 얘기하는데요. お嬢様なのにバイト。特待生で帰郷に入ったので、だからせめて他の子たちよりも頑張らないとって。帰郷に通い始めて芽生えたものですけど、私のプライドです。和栗さん、勉強教えてくれませんか？今度の中間で赤点取ったらやばくて。でも暇な時ねえか。はい、どうぞ一緒に頑張りましょう。 그렇게 두 사람이 즐거운 대화를 이어나가던 그때 その人誰？スバル。金髪。千鳥の人ならもう二度とカオルコに関わらないでくれるかしら。 치도리를 극혐하는 한 여자가 등장하는데요. 凛太郎になんか用か？宇佐美。こんな野蛮な人たちに時間を割く必要ないわ。あんたどっかで。カオルコに近づかないで。なんだよ、なんもしねえよ。だから関わらせたくないのよ。たった数秒前のこっちの質問は忘れちゃったの？てかさ、その髪色何？おい、言い過ぎだ。そんなダセえこと言うやつじゃねえだろ。千鳥の校門で待ってた子だよ。俺から話しかけた。 린타로의 말에 위협적이었던 그날의 일을 사과하는 우사미. ごめん、周り見えてなくてさ、帰郷だからって怖がらせたのは良くなかったよな。 그러던 그때 カオルコ、あの騒ぎの元凶は私です。ごめんなさい。やめてよこんな。 고개 숙여 진심 어린 사과를 건네는 카오루코. 先に行ってる。スバル、すみません。お気になさらず。帰郷がよくわからなくなった。男なんてみんな同じよ。バカばっかりで嫌になる。言い過ぎだ。金髪の人とどんな人だったの？すっごく優しい人だったよ。解いても解いても間違える。もう。はい。カオルコです。何かありました？嘘つかせてごめんなさい。話しかけたの私なのに。かっこよかったです。かっこ。夕方言ってた勉強会のことなんだけどね。あ、どうかしました？敬語外れちゃうから。なんで？俺には敬語なんですか？私はただのケーキ屋さんの客だし。和栗さんの中で俺はまだ結構仲良くなってるつもりだったんだな。今どんな顔して電話してんだろう。あのさ、次からはつけなくていいから。いいの？うん。はあ、どんな顔ってわかるわけねえだろ。 며칠 뒤 함께 공부하기로 약속한 날이 다가오는데요. 早く着きすぎたな。凛太郎くん。ごめん。 먼저 와서 기다리고 있던 카오루코. やっぱりまだ慣れないな。なんかちょっと緊張するね。和栗さんってこんな可愛かったっけ？とりあえず数学だっけ？ここ。ん？どこ？ごめん、近づきすぎた。大丈夫。 아주 그냥 난리가 났죠. 聞いてもいい？今回だけは撮りたくないって。スポーツ大会があって友達と出たいな。しょうもない理由で。そんなことないよ。友達大好きなんだね。私も友達大好き。特にスバルは誤解されやすいけど男の子といろいろあって、凛太郎くんがスバルを否定しないでくれたことがありがとう。またこれだ。嬉しくなってる。
日はありがとう。スポーツ大会みんなと楽しんでほしいから、そしたらたくさん話を聞かせて。 그렇게 그녀와 헤어지고 집으로 돌아가려는데 お時間いいかしら。 그런데 어디선가 나타난 스바루가 그를 붙잡는데요. ねえ、あなたはカオルコの恋人なの？ありがとう。質問に答えてもらってないんだけど。 린타로에게 대화를 요청한 스바루는 단도직입적으로 본론을 꺼내기 시작하는데 もうカオルコには会わないでほしい。は？俺が千鳥だから。悪い人じゃないけど、学校関係者に見られたら特待生のカオルコがどうなるかわからない。ユウスケ、大丈夫？お姉ちゃんの髪の色かっこいい。カオルコも小さい頃男子にいじめられても、私はすっごく綺麗だと思うよ。 그녀에게 카오루코는 친구 이상의 특별한 존재였는데요. 一生忘れない。私のヒーローなの。私のこのやり方が正しいなんて思ってないわ。それでも私はずっとそばで見てきた。あの子がどれだけ頑張ってきたか。だからお願い、もうカオルコに会わないでください。 스바루는 눈물을 보이며 그에게 부탁하는데 他でもないあなただから。 하지만 이미 카오루코는 그의 마음속에 깊이 뿌리내려 있었고 ごめん。できない。 끝내 그녀의 부탁을 거절하게 되는데요. ごめん。それにしてもあんなに誰がおった。俺に今まであったか。間に合った。どいた方がいいか。この前はありがとうございました。え？図書館で席を譲っていただいたものです。ああ、はかどったならよかったです。それじゃあ。 그렇게 어느덧 중간고사 날이 다가오고 赤点回避。嬉しい。 다행히도 그들은 낙제점을 넘기는데 성공하는데요. 夏沢、ありがとう。もういいよ。なんだよ夏沢。和栗さんに連絡しないと。だからごめん凛太郎、つけ倒した。 그런데 カオルコ。 우연히 린타로의 노트에서 카오루코의 쪽지를 발견하는 사쿠. このカオルコってこの前の図書館の子じゃないの？怖がらせたことを謝ってたって言ってたけど、本当にそれだけ？ずっとお前の様子が変だったこともなんで黙ってんの？それともまた何でもないって言うの？言いたくない。 순간 두 사람의 대화가 어긋나며 분위기는 순식간에 얼어붙게 되죠. さっさと片付けろ。頼田、さっきのごめん。あ、やっちまった。あの言い方はないだろ俺。スポーツ大会みんなと楽しんでほしいから。なあ、隼人、どうすんだよこれ。今回は宇佐美の出番だよ。よし。さあ、放課後バステンとかいかがでございますか？俺パス。悪い、今日用事あるから。 두 사람은 좀처럼 화해할 기미가 보이지 않았는데요. 策確保。なんだよいきなり。いろいろ話しながら帰ろうよ。あるでしょ。ムカついてるだけだよ。信用してないだろあいつは俺たちのこと。 사쿠는 걱정하는 자신을 밀어내는 듯한 그의 모습에 깊은 서운함과 실망감을 느끼고 있었습니다. 千鳥に馴染めたのはあいつのおかげだから。何かあったなら力になりたいんだよ。まあでも人に感謝されるようなことを素でやってのけるから、サクがそう思ってることも気づいてないんじゃねえの？あの時言いたくないって言ったんだよ。なんでもないって濁さないで。初めて僕たちに自分の感情を伝えたんだよ。いつかちゃんと話してくれるよ。 그리고 그 시각 ああ、和栗さんこんばんは。 매장에 방문한 카오루코. ケーキまだありますか？少ないけどまだあるわよ。凛太郎くん、いつからそこに？はい。赤点回避やったね
たくない。ありがとう。凛太郎くん、元気ない時はいっぱい食べるといいよ。なんで笑うの？そんな変なこと言ったかな。よかった。またケーキ買いに来るね。 아주 잠깐의 시간이었지만 あんなにずっと心が曇ってたのに、それが晴れた。 좋아 죽는 린타로였죠. あれ、なんかいつもより豪華。凛太郎の赤点回避祝い的なやつかな。で、本当は何点だったの？別にいい点でもねえし。嬉しいわ。でも今回諦めずに頑張って、それがちゃんと報われたんでしょ？ 그리고 같은 시간 スバル、 집 근처 놀이터에서 스바루와 만나는 카오루코. 懐かしいな。小さい頃はたくさんここで遊んだよね。スバルが呼び出すの珍しいね。紬くんのことだから。私この前紬くんに話しかけた。薫子にはもう会わないでほしいって伝えたの。 스바루는 린타로와 나눴던 대화들을 솔직하게 얘기하는데요. ごめんなさい。いきなり謝るからびっくりしたよ。スバルがそれを凛太郎くんに頼んだのは私のためなんでしょ。スバルは優しいね。心配かけてごめんね。 아무렇지 않은 일인 듯 카오루코는 그녀를 안심시키는데 薫子が謝るの。ああ、もう薫子に伝わってるんじゃないかってずっと不安だった。何も起こらないのが怖かったと同時に理解した。私とのことを伝えていない。でも罪悪感で息をするのもやっとで、私は薫子を呼び出した。自分がただ楽になりたかっただけ。私は昔と何も変わっていない。最低な弱虫のまま。私は心から私が大嫌い。ごめんなさい。ちょっとだけ遊んでいかない？スバル覚えてる？本当にスバルは優しかったよね。昔からずっとスバルをそばで見てきた。私のそばにいてくれた。私はすごく支えられていたんだよ。お願い、私が好きなスバルをスバルが否定しないでよ。 스바루는 이제야 비로소 私のすべきことが分かった気がする。 무엇이 그녀를 위한 일인지 알게 되고 私は紬くんに千鳥のあなたは会わないでって伝えたわ。先にちゃんと聞くべきだった。薫子はどうしたい？ 그녀의 마음에 대해 정확히 물어보는데요. 그렇게 알게 되는 그녀의 솔직한 마음. 그런데 때마침 린타로에게 연락이 오게 되고 やっぱり星名さんと話さなきゃいけねえよな。どう伝えればいいんだ。 그도 마찬가지로 똑같은 고민을 하고 있었는데요. 心の準備できてね。もしもし、凛太郎くん。それで聞きたいことって何？あのさ、星名さんに用があって。なんでそう言ったかっていうとスバル隣にいるから変わるね。え？いるの？もしもし。のですね。紬くん、明日の放課後空いてる？ 못다한 말을 하기 위해 따로 만나게 되는 두 사람. 星名さん、放課後に会うとかよかったの？気遣ってくれてありがとう。いや、それで話って？あの時星名さんが言ったこと理解はできるんだ。関わらない方がお互い平和に過ごせるかもしれない。それでも和栗さんに会いたいって思った。だから星名さんに聞きたいんだ。私に聞く必要あるの？ムカついたりしないの？あんなに誰かを大切に思えるなんて優しい人だなって思ったよ。だから星名さんの答えが必要なんだ。和栗さんが大切にしている人を無視するのは俺にはできない。 상대방의 소중한 사람들까지 생각하는 결코 흉내낼 수 없는 아름다운 마음. ほんとバカだわ。
私カフェでのこと全部カオル子に話したの。まさか俺の答えも。この前のお兄ちゃんとお姉ちゃん。あのカフェの時の。二人ともこの前も一緒だったよね。仲良しだね。仲良しでは。でもいつか私と友達になってくれる？どうしたのいきなり。星野さん何かあった？動いてねえな。それともまた何でもないっていうの？ 한편 아직까지 제자리 걸음인 친구들과의 거리. 絶対におかしい。凛太郎だよ。紬、そっち行った。ずーっとそわそわしてて。そこで俺 그들은 달라진 모습의 린타로가 걱정돼 그를 한번 미행해보기로 하는데요. 行くぞ。 그리고 뒤따라간 그곳에서 뜻밖의 만남을 목격하게 되죠. ごめん二人とも。私たちに話があるんでしょ？あのさ、図書館で会った千鳥のやつら覚えてる？ 린타로는 그들에게 친구들에 대한 얘기를 꺼내는데요. あいつらにこれ以上隠し事をしたくなくて、昔から全然人寄ってこなくてさ。 소중한 친구들인 만큼 더 이상 숨기고 싶지 않은 마음 때문이었습니다. あいつらは俺のそばにいてくれた。最初は変わったやつらだなって思ってたんだ。居場所ができた気がした。俺もあいつらとそうなりたい。そんなあなたが大切だっていう人たちなら、私は凛太郎くんを信じてる。ありがとう。駅まで送るよ。紬くん、彼らに会わせてくれないかしら。謝りたいの。伝えておく。 그런데 그때 やっと見つけた。凛太郎くん、ちょっといい？ 불량해 보이는 무리가 그에게 말을 걸어오고 あいつらって。しつこ。その制服卑怯女子でしょ。用があるのは俺だけですよね。彼女たち返してからでいいっすか？いくらでも話聞くんで。お、この銀髪ジグ？触んなよ。卑怯の子たちを安全なとこまで連れてってあげなよ。任せとけって。 때마침 나타난 린타로의 친구들. 後で絶対ちゃんと話すから。ねえあんたら、自分たちはビビって隠れてんの？いい加減気づきましょうよ。凛太郎くんの怪我大丈夫だった？最近なんかあったでしょ？なんでもねえって。あなたたちのせいだったんだ。さっきからごちゃごちゃめんどくさ。二人ともごめん。それよりもお友達大丈夫なの？凛太郎、そっちは大丈夫？派手にやったな。綾人マジで強いよな。 그렇게 험난했던 하루가 지나가게 되고 あ、いたいた。 모두가 기다렸던 체육대회가 시작되는데요. 昨日はありがとう。いいってことよ。後つけてて正解だった。サンキュー、ちゃんと謝れよ。あのバカ。 아직 서먹서먹한 그들만이 자리에 남겨지게 되는데 お前の気も知らないでごめん。いや、夏沢が謝る方がおかしいだろ。なんでそう。俺はちゃんと伝えなきゃいけなかった。今から言うこと絶対聞き逃すなよ。お前の言葉が嬉しかったよ。信頼してる。お互いを大切にして信頼し合ってて、俺もあいつらとそうなりたい。 서로의 진심을 알게 되며 과거의 오해를 딛고 더욱더 두터워지는 그들이었죠. 頼むぞ紬。大丈夫だよ。やるときはやるやつだから。 그렇게 승리와 화해 그리고 기쁨이 가득했던 체육대회를 마무리하는데 お前ら、時間あるか？ 그녀들의 부탁으로 갑작스러운 자리가 마련되는데요. 昨日は助けていただきありがとうございました。いえいえ、無事でよかったぜ。よかったら皆さんで食べてください。いい子だな。あ以前見ず知らずのあなたたちをひどいことばかり言ってしまった。本当にごめんなさい。ごめんなさい。あのさ、何言われたか覚えてねえわ俺。なんだよ。俺もごめん。何
何この高そうなお菓子。テレビで見たことある。今から菓子パしようぜ。私卑怯なのに。俺らそんなの気にしねえけど、嫌われてんのは知ってるからあんまり関わらないようにしてるだけだよ。もういいからさ、これからは仲良くしようぜ。ありがとう。私が今まで千鳥に抱いてきたものは何だったのだろう。和栗さん、勉強教えてくれたお礼がしたいんだけど。無理にとは言わないけど。一緒にどこかお出かけしたい。いい？ 지금까지 향기로운 꽃은 늠름하게 핀다 파라 중간부까지의 리뷰였습니다. 이엔이는 어릴 적의 깊은 트라우마로 인해 세상에 벽을 쌓았던 남주 린타로가 운명처럼 카오루쿠를 만나 닫힌 마음의 문을 열고 서로의 상처를 치유하며 성장하는 따뜻한 이야기를 담고 있는데요. 린타로의 닫힌 세계를 카오루쿠가 부드럽게 두드리고 그가 조심스럽게 세상 밖으로 걸어나오는 이 과정은 우리 모두가 겪는 성장통과 관계의 소중함을 되새기게 합니다. 단순히 로맨스를 넘어 어떤 어려움 속에서도 꽃은 늠름하게 피어난다는 강렬하고 아름다운 메시지를 전달하고 있습니다. 여기에 더해 이 작품은 이유 없이 서로를 배척하고 혐오하는 요즘 시대를 학교 간의 앙숙관계를 통해 날카롭게 비추고 있다는 점도 주목할 만한 점이라고 생각되는데요. 겉모습만 보고 상대를 판단하고 벽을 쌓는 현실 속에서 린타로와 카오루코의 순수한 만남은 이러한 혐오의 벽을 허무는 가장 아름다운 해답을 제시하는 듯합니다. 그럼 지금까지 상처를 딛고 피어나는 아름다운 성장통을 그린 이야기, 향기로운 꽃은 늠름하게 핀다였습니다.私は和栗薫子です。そしてあなたは紬凛太郎くんです。他でもないあなただから私は知りたいと思ったんですよ。知りてえな、和栗さんの